スタート。8
沸かしをこうか。そっけ注ぎましょう。熱っ。42分。見ます。うまい。うまい。これがうまいんよね。かりんとうまんじゅう。これがね、うまい。デイリーヤマザキ。それとごま団子がまた捨てがたいことさ。もう
ま団子。うまい。うん。よっしゃー。49分13秒。よし。じゃあ片付けよう。乾いたかな。乾いたかな。今日はコーヒーがあるのでコーヒーで拭こう。あーやばい、破れた。これはやばい。みかんで拭こう。みかんの油。54分。1時間1分06秒。はい、今日はですね本当に時間がなかったのでこういう格好で
やってみました。1時間1分です。でこれね、いつか動画で言ってました、僕にしては上出来なこのロゴスの椅子の座面が3年ぐらいねよく持ってくれたんですけどダメになりまして、どうしようかなと思ったんですが、これを新しいの買えば4000円ぐらいするんですよね。でこのレザーとこのなんていうかカシメのようなやつね、秒かなんか、合わせてこれ2000円に収まるんですね。だからね、ハンズ行ってね頑張ってね、僕にしてはね失敗せずにちゃんと復活しました。でこのロゴスの椅子は軽くて丈夫でね、このフレームも強くてですね結構いいんですよ。でホームセンターなんかはね買ったやつは3ヶ月持たずに壊れましたもんね。でこれはジュラルミンでめちゃくちゃ軽いですし、この椅子本当にいいですよ。背もたれあるけど、背もたれはねまあ保険程度で、安心、ちょっとこれがあったら安心かなっていう感じで、背もたれに持たれることはあんまりないんですけど、ないですね。ちょっと当たってるだけどね、このねロースの椅子はなかなかいいと思います。おすすめです。はい、それではさようなら。よいしょ。